こんにちは、プレモリです。今回なんですけども、ガーミンから発売されているサイコンの H840-540 に搭載された新しいクライムプロの機能を試していきたいと思います。クライムプロとは、コース中のクライムにおいて残り距離や勾配の情報をリアルタイムに表示します。ヒルクライムのペースマネジメントに活用できます。従来のクライムプロは、ガーミンコネクトでコースデータを作成してデバイスへコース転送する必要がありました。それが新しいクライムプロだと、地図データとは別でクライムデータが本体に内蔵されています。そのため、坂道に入ると自動でクライムプロが表示されるようになります。フリーライドで記録しててもクライムプロが使えるようになるのは、とても便利な機能になりましたね。地図画面にもクライムプロが対応してる条件を満たしてる場所には、山のアイコンが表示されて、対応してるコースに色がついて表示されます。この色は赤に近い色ほどきつい勾配があることを意味しています。色別でわかるのはイメージつきやすくて良いですね。赤いところを避けてとかもできちゃいますね。今回は茨城県にある筑波山の登りでクライムプロを試していきたいと思います。それではスタート。クライムプロが開始されるとアラートが鳴って、該当の箇所の道路に色がついて、勾配の情報も表示されました。ここの列の項目ですが、左から残りの平均勾配、クライム残り距離、残り上昇高度になります。ここにはクライムの情報が色ごとで表示されます。急カーブなどがあるとアラートでもお知らせしてくれます。コースが分かれてるとこんな感じで表示されます。
到着。計測したデータはこんな感じで見れます。クライムの情報が見れますね。パワー系使ってるとここにも表示されます。これで以上になります。新しいクライムプロってどんなんだろうって思われた方の参考になったら嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。